がないのにどうして。君のヒーローになる。俺の娘覚えてるか、千咲。その娘の子だ。旦那が死んだ。この子は呪われてる。どちらの家系にも全く類似しない力が発現したんだ。能力の詳細も使い方もわからん。本人に自覚がないんだ。お前の個性に、あの子の個性調べ上げてくれや。個性が俺と似てる。これは修復だとか直すとかそういう次元じゃない。これがエリの個性。巻き戻す個性。私が助からないと死んでも諦めない。もう一度の優しい手に。エリちゃん、つけろ。緑谷いずく、あの時話してしまったってよ。今度はしっかり掴み続けるんだ。離さないよ。返せ。空中じゃ身動きが。絶対に離さない。絶対にさせない。必ず勝って必ず助ける。蹴りをしようとして吹っ飛んだのか。かっちゃんと戦った時みたくコントロールがブレたのか。つまり全力のワン・フォー・オールを出したとすると、足が。親父の宿願を果たすために。少なくとも奴は緑谷とエリちゃんを追って地上へ。そして緑谷を走りたいのに体が。見たんだ。それ聞いて黙ってると君たち何も知らんのはちゃうやろ。未来をねじ曲げれ。いるはずだ。頼む。グラビティ琉球。いや、冷たい。僕は 100% を出していた。それどころか怪我も治ってる。力が制御できてないんだ。教師で発動できたもん。止め方がわからないんだろう、エリー。抱えていては消滅するぞ。触れるもの全てが無へと巻き戻す。消滅したくなければエリを渡せ。絶対やだ。体感した感じで分かった。体が戻り続けるスピード。ワン・フォー・オールフルガウル。お前もエリも力の価値を分かっていない。力を抽出し到達点まで引き出す。エリにはそういう力が備わっている。この世界を断りを壊すほどの力がエリだ。イズク君。遺体を救急車に。お腹のトゲは抜かずに固定させて。この力が強まってる。止め方がわからないって千咲が言って力をベタ踏みしてるんだ。相手は渋滞だってな。この島で騒いだ方の下認識すらしてない連中が。それに黙って新しいしのぎ始めたろう。おめえが拾われた恩を返そうとしてんな。理想を並べるだけじゃ死にゆく一方だ。必ず実現して。俺の考えが成功すれば8歳会は必ず存在を匂わせる。鬱陶しいヒーロー芸を無力化できる。巻き戻しで個性を復活させられる結成をちらつかせる。エリの肉体が元である以上市場を独占支配で。人を何だと思ってんだ。うちの考えに背きてえなら。ってくれたあんたに報いたいだけで。黙って見ててくれ。親父は恩人だ。計画が軌道に乗って俺たちがでかくなったら修復するよ。あいつのこいつの嘘の正義だけの感情論だけのヒーロー気取りが。目の前の千咲が逃亡に成功し緑谷が命を落とす。のない未来っていない。こんな未来を。そう決まっていたとしてもしまげる。